リオデジャネイロ五輪レスリング女子63キロ級2016年8月18日レスリング女子63キロ級決勝が行われ、川井梨紗子21がマリア・ママシュク23ベラルーシを破り、初出場の五輪で見事に金メダルを獲得した。川井は2回戦から危なげなく勝ち上がり、準決勝もテクニカルフォールと圧勝。前日に出場した3人の金メダルを見せてもらい、撫でてきた。得りたいと思ったし、絶対に得る。五輪で金メダルを得るという気持ちにブレはないと意気込んだ。運命の決勝では、第1ピリオドで2ポイントを先取すると、第2ピリオドも攻め続け、6対0とリードを広げて勝利をつかみ取った。もともとは、58キロ級で、伊調に次ぐ2番手で、何度も壁に跳ね返されてきた。14年の全日本選手権で伊調に敗れた後、至学館大の坂和人監督から63キロ級での五輪挑戦を持ちかけられた。一度は断ったが、15年の初練習で遠坂に説得されて心が動いた。サッカーの世界選手権代表を選ぶ6月の全日本選抜選手権で決断。伊調越えの思いを封印して臨んだ五輪だった。母の初江さん、旧姓小滝は1989年世界選手権53キロ級当時7位の実績を持ち、父の高人さんも元全日本学生王者というレスリング一家の出身。妹由香子もレスリング選手で、昨年の全日本選手権では姉妹で決勝を戦った。愛する家族の思いを背負って立った大舞台で大輪の花を咲かせた。